Arriving at 明治神宮前原宿 F15 本当だよ。1時過ぎぐらいに歩いてからかな。だよね。実際何回か絡まれてますよ。この電車はレクライナー急行です。次は新宿三丁目に停まります。The next stop is 新宿三丁目。新宿三丁目です。この電車は東武東上線直通レクライナー急行森林公園行きです。東武線内はレクライナー急行です。新宿三丁目の次は池袋に停まります。東新宿、西早稲田、雑司ヶ谷へおいでのお客様と丸の内線、都営新宿線はお乗り換えです。This train is the Pathfinder Express. The
池袋 F9. The next stop after 池袋 is 小竹向原。この電車はエクライナー急行です。次は小竹向原に停まります。